皆さん、こんにちは。ですね、トロントはこんばんはですね。今、夜になってるんですけれども、日本はですね、今、朝になっていますね。朝ですね、そうですね。日本人じゃなくて、日本語がわかる人たちに対する話してますよ。で、そうですね、これからですね、私はですね、自己紹介します。ちょっとぐらいですね。いつも私のですね、YouTube をご登録していただいた方々に本当に心から感謝しております。よろしくお願いします。いつもありがとうございます。で、あとはですね、これからもですね、ああの、どんどん応援してください。で、私は日本でですね、長い時間滞在したので、日本語が好きし、日本も好きですね。で、そうですね、日本で10年以上ですね、家族と一緒に過ごしたことがありまして、滞在したことがありまして、もちろん日本語をちょっと忘れてるんですけども、で、忘れないようにですね、5年前からですね、えっと、あの、YouTube やってます。で、YouTube の名前はタンサクルクっていうですね、タンサクルクの意味はですね、ウイグル語でタンサクルクっていうんですけども、そうですね、意味はですね、健康についてですね、私はですね、あの、元医師です。ウイグルでですね、10年近く外科医として働いて、あとは日本に行って、日本でもですね、東京医科大学の博士取ってから、当時学生時代からもですね、先生のおかげでですね、土曜日とかですね、いろいろ看護専門学校に行って、あの、解剖学校とか、メンタルとかですね、内科学とか教えたんですよ。で、卒業してからですね、あの、首都医校、新宿のある首都医校でですね、正社員として、教員として働いたんですよ。で、今もカナダに来て、そうですね、10年以上経ったんですが、そうですね、だから日本語はちょっとですね、下手だと思いますが、どうぞよろしくお願いします。何がご意見、本当にごコメントよろしくお願いします。で、これからですね、私の計画っていうか、そうですね。ウイグル語と日本語を一緒にですね、出そうかなと思って、毎週トロントの時間、土曜日ですね、土曜日の夜7時ですね、7時にですね、大体的に健康について話しようかなと思ったんですが、そうですね、ウイグル語と日本語を一緒になったらちょっと混ざっちゃうかなと思いますが、私ですね、いつもですね、Facebook でですね、日本の友達にいっぱいいるし、ウイグル人もですね、もちろん日本語をわかる友達にいっぱいいるし、だから、本当に言えばですね、なぜかわかんないけど、私の周りのウイグルの友達もですね、で、ウイグル語のビデオ見ないいんですよ。日本語は綺麗に聞こえるから日本語を見てますよって言ったんですね。私も笑っちゃったんですが、なぜかわかんないですね。そうですね。これからですね、私の意味はですね、私、今、カナダでですね、化粧品会社で働いてるんですよ。で、私、ぜひ、必ずっていうかわかんないけど、将来的にですね、いろいろ計画がありまして、そうですね、だから、毎週の土曜日ですね、あの、そうですね、ウイグル語と日本語、あの、その時はですね、もちろん1日前とか、2日前とか、当日とかですね、知らせがありますので、Facebook の友達もいっぱいいるので、土曜日は日本語で、話しましょうとか、あとはですね、ウイグル語で話しますとかですね、その話す内容はとしてですね、内容は今はですね、みんな大忙しくて、そうですね、だから健康について、あとは言語、言語についても話しようかなと思ったんですよ。だから私、英語は大嫌いな人間ですが、ここに来てから本当に苦しくて、
もうしょうがないから、学んだんですね。だから、文法はですね、大嫌いな人間ですよ、私が。だから、その私の、あの、勉強法っていうかわかんないけど、もちろん、人によって違いますが、いろいろ方法がありまして、ある人は、映画見ながら勉強するとか、単語書きながら勉強するとか、いろいろあるじゃないですか。そうですね。だから私はですね、本当にコミュニケーションが大好きな人間なので、そうですね、カナダ、トロントはですね、その移民の国だから、いろいろのですね、白人とか黒人とか友達がいっぱいいるし、私の働いてるところではですね、いろいろ、はい、are you poor? What's mean? Yes, what? said hi. Hi, カラオシアン7661。そうですね。今、ライブしてますよ。ライブはですね、久しぶりにっていうかわかんないけど、5年前からやったんですが、そうですね、今回はですね、YouTube と Facebook の、一緒に、同時に配信するようになっています。だから、Thank you so much. Have a good day. God bless you. Thank you. ですね、だから日本語はですね、日本語が好きな人とか、日本が好きな人とかいっぱいいるんですよ、私の周りで。だから、私の YouTube チャンネルはですね、ご登録したらですね、日本語も教えてます。そうですね、ちょっとから日本語わかる人はですね、フォローしたらですね、あの、簡単なですね、日本語の、毎日にデイリーライフというか、の会話とかから始まって、そういうふうに、ちょっとずつ、教えてます。あとはですね、私の、興味、趣味というか、趣味はですね、そうですね、料理作りです。料理も一回ですね、作ったんですが、すごく人気がありまして、これからもですね、Thank you. これからもですね、その日本食とか、私のウイグル食とかですね、ファストフードを作ろうかなと。なぜかっつったらですね、みんな大忙しいですよ、今の時代で。だから、怠け者のものも、にもいいかなと思って、たまにですね、この私のチャンネルの名前は探索っていうのは健康ですが、60%ぐらいは健康について話して、あとは言語とか、あとは日常生活とかですね、いろいろやろうかなと思っております。じゃあ、これからもどうぞよろしくお願いいたします。今日はここで終わりにします。皆さんお大事にしてください。バイバイ。